ハグロソウは、キツネの孫かハグロ相続の多年草。茎には、鈍い量があって直立し、高さは二0から五十センチメートルになり、上部で枝をまばらに分け、石管は、基部がやや膨らみ、短毛が散留する。葉は耐性し、洋芯は狂乱系、卵上腸大円形、または高肥芯型で、長さにから十センチメートル、幅一から二点五センチメートル、先端は、 二部頭、円は前円、気部は鋭、形で長さ2から10ミリメートルの溶平になる。葉の表面は暗緑色、両面の葉脈状に短毛が生えるかも毛。両面に小さな線状の小乳体がある。花期は9から10月。花は淡紅に紫色。枝先及び上部の葉液に長さ5から15ミリメートルになる花枝を出し、 花が2から3個入った養生の双方がつき、普通そのうち1個の花が発達する。2枚のツとのうち、大きい1枚は卵型で、長さ1.3から 2cm、幅0.7から 1.3cm、小さい1枚は卵状長楕円型で、長さ1から 1.5cm、幅4から 8mm、円と里面脈状に単毛が生える。双方内にある。 小方は2枚あり、ごく小さく、長さ1ト、mm、ルになり、皮身型で尖る。額は長さ4から5ト、mm、ルあり、不揃いにご中列し、列片は線状皮身型で細く尖る。果敢には細い頭部があり、長さ2トルになり、180度ねじれて反転して上下が逆となり、内頭部は長さ1 4ト、mm、ルになって、先は2列する。 上唇は、やや細く、先は三朝列し、反り返り、下唇は楕円型で上唇より、幅が広く、前に垂れ、上唇、下唇ともに外側に難毛が治留する。ズイは2個あり、花糸は糸状になる。花柱は1個で糸状、細長く花貝に出て、先はわずかに二列する。果実は、果てで、長さ9から12ミリメートル。 やや密に短毛が生える。種子は長さ3ミリメートルで、やや円形で多数の天井の突起がある。染色体数は 2N イコール48。日本では本州の宮城県以南、四国、九州に分布し、山地の林内、林園などの日陰、木陰に生育する。やや薄暗い林内でも普通に生える。世界では朝鮮半島南部、台湾、 中国大陸に分布する。和妙ハグロは、白露草のいで、暗緑色の葉によるもので、牧野富太郎は、和妙派外しその暗緑色葉に効き手の白露草のいならんかと述べている。種商名ジャポニカは、日本のの意味。本種は、古くは、大クリプタージャポニカ牧野のように、大クリプタージュース、ヤンバルハグロ層族に含められていたが、果ての劣界の仕方や、 種子の飛び出し方の違いなどがあることから、ブレイモコンプの指摘と記載によって、ペリストラフィーネスハグロウ族の所属に改められ、学名が、ペリストラフィージャポニカブレイマックに組み替えられた。また、村田玄、寺尾博氏は、D ジャポニカの時も、九州及び、中国大陸に分布する、法要の縁に長い毛があるものを、D ジャポニカバリエーション、ジャポニカフチゲハグロウと、 法要の縁に長い毛がないものを D ジャポニカマキのバリエーションサブローチューンダ松田ハグロソをと区別していたことから同様に法要の縁に長い毛がないものをペリストラフィージャポニカブレイマックバリエーションサブローチューンダ村田イテラオとした編集名サブローチューンダはやや円形のの意味なお村田人氏海底審判日本の野生植物語及び 新聞類木や日本植物図鑑では、編集として区分しないで、抗議 P ジャポニカとして扱っている。ありがとうございます。